はい、メチです。はい、メチです。今回、こちらですね。竹虎ってあるんだよな。かつぶし、とんこつ、ラーメンって書いてますね。かつぶし、かつおぶしなんで、かつぶしのとんこつ、ラーメンってなってますね。で、竹虎監修となってます。鹿児島県、指宿の行列店となってますね。で、ついに全国デビューってなってますね。店主が竹ちゃん。タケちゃんやねんな、これ。なんかいい感じやねん。このビッグダディ的な感じやねん。いい感じやねん。いい人そう。鹿児島県指宿は東京駅から、直線距離が約 980km と書いてますね。カップ麺で旅気分。旅気分、夢気分みたいな感じやな。うん、ね、ノンフライ麺な。ノンフライ麺になっておりますと。鹿児島県指宿加工、かつお節本、皮節付き。これ何かがわからん。漢字が難しくないこれ。カツオ本、小節付き。何かわからんこれ。ちょっとな、やっぱな、この、鹿児島って言ったらな、やっぱ食べたくなんねん。うちの親父がな、鹿児島やねん。なんかな、俺も何回か行ったことあんねんけど、やっぱ鹿児島いいよな、と思って。そこにあるお店なんだな。竹虎さんっていうのは。ちょっと気になる。気になる。これ、店主に会いたい。店主に会いたい。店主にラブソングやよ、ほんま。ほな、では開けようか。あ、まあ、開ける前に、あ、これや。カロリーの方が 441kcal。タンパク質が 14.3g。脂質が 15.4g。炭水化物が 61.3g となってます。で、食塩相当量が 6.7g となっております。では、開けようかな。ちょっとどうなるか楽しみ。どうなんかな。絶対美味しいやん、こんな。で、こちら、後入れ、特製スープで、必ずお召し上がりの直前に入れて、よくかき混ぜてください。から、後。はい。で、こちら、後入れ液体スープ。必ず麺をほぐした後に入れてくださいと。最近なんかな、後入れ多いねんな。で、これ、トッピング。お好みによりおかけください。何のトッピングやねん、これ。何のトッピングこれ。トッピングって何なの？トッピング、何のトッピングなんだこれ。かつお節かな？何やろな、これ。で、次。いっぱい入ってる。火薬。火薬も入れていいやんな。こういうのわけわからんなってくんねんな。これは、あ、火薬だけやわ。火薬を麺の上に開けて、熱湯を内側の線まで注ぎ、蓋をしてくださいってやってるから、これいいし、オッケーって感じだな。で、麺の方がこんな麺。あ、なんか縮れ麺的な感じなのかな？どうかな、これ。ちょっと楽しみやな。ではちょっと、火薬の方、入れたいと思います。よいしょ。はい、行くでいい。うわ。火薬これすごいな、これ。何これ。この火薬何これ？ちょっと変わってるよな。これは何やこれ。これ何やろ、この、これ何、何ていうの忘れたわ、これ。そばとかに入ってるやつかな、なんかこの、ポンというやつ。ポンポンってやつ。これ何かわからんけど、ちょっと今からな、お湯入れて、お湯を入れて何分や？なお、5分やな。5分やね。まあ、長めっていうのがなんか多分美味しいんやろなと思う。で、俺の予想のこのトッピングは鰹節と思う。イブスキが加工した鰹節と俺は予想する。楽しみやな。で、ノンフライ麺やしな。ではでは、お湯入れて5分待ちたいと思います。はい、5分経ちましたので、今からいろいろ入れていきたいと思います。開けます。楽しみやな。竹虎さんどんな味なんやろ。美味しそう。竹虎さん。まず、麺をほぐした後になってるわ。ややこしいな。とりあえずこれを入れていいな。スープの方は麺をほぐした後にやった感じやな。ほんとまずこれを入れて、粉な。粉入れまして、そこでちゃんと真面目になるで、俺。真面目にいくで。これで麺をほぐす。麺をほぐして、かき混ぜる。
もうな、これもう腹減ってるからな、食いたくてたまらんねんな、これ。うん、だからここをな、辛抱して。辛抱やな。辛抱しなかねんな。よいしょ。よいしょ。これをちゃんとかき混ぜて、麺をほぐすと。うん。で、麺が、もうほぐれてな。ほぐれてなかったらな、結構な、塊になるからな。ちゃんとこう、もうほぐれたかな。ほぐそう。これええやんな。で、ほぐれましたな。うん。で、次、後入れ液体スープは、必ず麺をほぐした後に入れてくださいってなってるから、これでちょうどいいな。うん。これちょっと、赤い。あいだいだいだ。いくでいい。はい、だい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 だ。うわ、こそうやな、これ。濃いかな、これ。何で、豚骨ラーメンか。かつお節ってなってもな、かつお節なんで、かつお節ってあんねんな。うん。で、これを、また、混ぜんねんな、これ。いや、ちょっと気になってきた。あー、なんかちょっと匂いしてきた。ええ感じの。で、これで、よしと。あと、トッピングやな。トッピングどんだけ入れたいんかな。多分これ、かつお節と俺予想せんねんけど。開けるぞ。いくぞ。あ、いくで。俺全部入れちゃうか。俺全部入れた、全部入れた、全部入れた。もう俺は全部入れるで。これはちょっと混ぜんとこんな風にした方がいいな。で、これ箸につくな、これ。箸についちゃった。うん。ではではでは。あ、かつお節めっちゃいい匂い。あ、いい匂い。ほんまいい匂いしてきた。ではではでは。いただきます。お疲れ様でーす。ドキドキだ。ではな、この鹿児島県、うちの親父の故郷やな。ちょっとおスープ飲んでみたいと思います。うんうん。うん。今んとこちょっと鰹節に持っていかれてんな、味がな。あ、美味しい。うん。何の味なんやろ、これ。ちょっと、どういう味なんかな？ちょっともう一回吸うわ。まあまあ、カツの風味に決まってんねんけど、これやっぱ豚骨みたいなのかな？なんかいろいろ混ざってる気がするわ。カツオ節ベースの豚骨なのかな？ちょっとようわからんけど。麺いくで。うん。うん。あ、麺うまい。麺うまい。うん。あ、意外と麺がな、ボリューミーや。うん。うん。うん。あ、うめ。おぉ。落ち着く味やな、これ。落ち着きますね、これ。うん。うん。あ、ペロリと行きそういえば。これ何やろな。あ、これ肉やんな。肉っぽいやつやな。謎肉的な感じやな。うん。うん。ああ。豚骨っていうのが、色的に豚骨っぽいんやけど、味が鰹節に持っていかれてるのかな、これ。うん。だいぶこの豚骨風味が出てきた。最初やっぱ鰹節な、あれな、かけすぎはあかんわ、トッピングのな。で、もう今落ち着いて、下の豚骨に行ってるから。あ、優しい味。すっごい優しい味。あ。こらええわ。うめ。あ、野菜もいいな、これ。あ、もうなくなっちゃう。野菜もいいよな、これ。
野菜も取れちゃった。うん、もうなくなってきたもん。ああ、落ち着く。これな、食べた、まあ、感想というかあれやねんけど、やっぱな、あの、鰹節は、まあまあ、ほどよく入れていった方がいいかもかな。ほんまに。で、今考えたら、鰹節入れずにまず食べた方が良かったかもかな。で、その後に鰹節かけるのもありかなと思った。鰹節めちゃくちゃうまいのよ。で、その豚骨が全部鰹節風味になってるから、あの、わからなくなってくるんだよな、豚骨が。だからこれめっちゃうまいわ。うまいわ。この優しい味かな。いつも俺どぎついやつばっか食ってるけど、この優しくて、ちょっと鹿児島行くことあれば、もう親父田舎やから、ちょっと行ってみたい。並ぶんやけど。